今日は。気持ちいい。気持ちいいですね。腰痛い時ってこのももの裏とか膝の裏っていうのが結構ツボになってますので、うん、あ、大丈夫ですか？なるほど、はい、ちょっと辛いですか？あの、はい、知らない動きです痛いとか怖いって感じはその、はい、やるとこの尾底骨の上ぐらいが痛いです。うん、すごく痛いですか？すごくはない。ちょっと引っ張る方が痛いなってくらいですか？はい、こっちの動きは大丈夫？大丈夫です、はい。いた！すね踏まれたの初めてです。痛すぎます。あ、びっくりした。普通にすねを踏みます。ツボなんですよ。びっくりした。足の疲れとか取れるんで。そうなんですね。そうですよ。これぐらいだったら大丈夫ですか？結構きついですか？大丈夫。なるほど、はい、あー、すねを踏みます。ちょっとでもしていきますね。伸びてますか？そうですね。ちょっと前が、はい。うん、はい。はい。はい。あれですよね。ももの前。そうそう、ももの前ですね。はい、前もものストレッチですね。アキレス腱伸ばします。はい。はい、結構今硬いですね、アキレス腱。もともとめっちゃ硬いんです私。あ、そうなんですね。はい、お辛くはないですか？はい、伸びてますか？はい、はい、ちょっと引きますね。はい、はい、はい、引かれてる感じでどういう感じですか？引っ張られてる感じ。ああ、うん、そういける。そんなにね、はい、これぐらい、はい、はい、
伸ばされてるというか、はい、こう関節が隙間が広がるような感じって言いますかね。いや、そこまでないですよ。こっちまでない。これぐらいで、うん、出ますか？いや、関節が広がるかな。あのまあね、何ですかね、股関節の方から、はい、全然ないですよ、そう言われてみれば。本当ですか、はい、どういう感じがありますか？ただ引っ張ってる感じ。なんか、はい、聖子さんが、はいはいはい、引っ張ってるっていうのは分かる感じ。うん、まあ多分こう引っ張られてるっていうのはこう伸びてるみたいなことってことですよね。まあそうですね。それでただ感じ方っていうのがちょっと個人差があるので、そうですね。ちょっとただ多分こう十分に引いてる感があるので、うん、まあ、あの多分もしかすると、うん、その関節がの隙間がとかっていうとものすごくこう強い引力みたいなイメージがあるので、うん、そんなにはないっていう感じで受け取られてるのかなと思うんですけど。実際これで足伸びてくるので、はいはい、これくらいで、あ、はい、まあ、はい、あ、腰抜けますね、はい、きつい感じですか？全然きつくないです、はい、そう、やっぱ腰が痛いですね。うこれでこのようにして引いたので、はい、これだけ、はい、はい、伸びてるんですね。はい、まあ、実際そういうあの足が長くないですね。そうなんですよ。だからまっすぐ引いて伸ば、ここは感じてなくても、はい、引き伸ばされてるというか、うん、あの詰まってる関節が実際にちょっとこう隙間ができるような形になってるんですよ、牽引することによって。はい、ただまあそれがちょっと普通ない感覚というか、普通体感することがあんまりないので、まあ、言ったらこうぶら下がってる時みたいな感じですね。そっか、はい、腕は鉄棒にぶら下がればいいけど、はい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 、足はぶら下がれないですもんね。そうですね、足をかけてるのできないですね。はい、だからまあ引っ張られてると引き伸ばされるというか、中が広がってくるというような状態に なるんですよ。なので、まあ、ちょっとその言葉で言うのと、うん、イメージするところにちょっと乖離があるので、ちょっと伝わらなかったのかもしれないですけど、まあ、あの引っ張られてるなって感覚があれば OK です。はい。腰には来ないですか？そうですね。うん、じゃ左の方が、はい、うん、あのちょっとあるかな、そのこちらもちょっと尾てい骨ら辺が、はいはいはい、ちょっと辛いですか？ちょっと待ってください。はい、大丈夫です。はい、大丈夫。はい。何時かな？膝が痛い感じでした。膝の前のところと、はいはいはい、その腰の底。そうですね。こっち硬いですね。